今週この番組を聞く上での心構え、全く聞き覚えのない芸人の名前が出てくるけれども、焦るな、みんな知らない。例えばフレンチトースターズとか月曜ジャンク伊集院光る深夜のバカ力。今日トークの中で出てくる芸人の名前でかなりメジャーな方でマッドドックスだからね、かなりおなじんでる方でマッドドックスの関口あたりですよね。っていうかね、そういう無名芸人がたくさん所属している芸人リーグっていう、その草野球のリーグがあるんです。ブッチャーブラザーズのブッチャーさん、まあ、大先輩に失礼な言い方ですけど、ブッチャーブラザーズのブッチャーさんが、おそらく僕が中2ぐらいの時に結成したから、芸歴、これなんかパーティーやるとか言ってたよね、芸歴何周年のパーティーやったんだっけ、25周年のパーティーかなんかやったから、4分の1世紀その芸人活動をして、まあ、メジャーかどうかって言われればブッチャーさんすいません、多分メジャーではないと。ね、で、まあ、そのブッチャーさんがその率いてる芸人リーグ G リーグっていうのがありまして、全部で今年は、8球団、これでなんだかんだ幽霊部員みたいな人も入れると1球団20人以上は必ずいるから、だから160人ぐらいの芸人さんが週に一度その特定の曜日にね、都内のグラウンド4カ所ぐらいに散らばってこう必ず試合をやるわけですよ。ってことはその瞬間160人の仕事のない芸人がドンっているわけじゃないですか、無名な芸人が。でその無名な芸人ばかりの、ブッチャーリーグの中で、芸人リーグの中で、僕の主催しているこうビッグアスホールズっていうチームはそこそこ強いと結構強豪なんです、1年目が1位、2年目が2位、3年目が去年で1位みたいな。で今年もそこそこ、こうあそこはやるんじゃないかって言われてる中、リーグ始まるからっていうんで、先週の木曜日に今季の合同初練習みたいなのしたわけです。でただこう普通にノックとかやってもつまんないから、僕がこうピッチャーをやってシートバッティングとかケースバッティングとかまあ言うんですけど、打順の通りに全員入ってもらって、僕対、うちの、主要メンバーっていう、こう試合形式のバッティング練習をやるわけですよ。でバッターボックスに入ってない人は自分のポジションに守るみたいな。そしたら3イニングぐらいを結構俺割と変化球が切れてんのかなっていう感じで、こう3イニングぐらいをノーヒットノーランに抑えるわけですよ、このビッグアスホールズ打線で。最初あれ俺結構、まあ言われてみれば階段登りとかマラソンとかやってっから足腰は例年に比べると安定してるなとか思いながら、で今年あんまりボールまだ握らないでいきなりなのに結構変化球切れてるなと思って、で5イニング経ってもノーヒットノーランのあたりからあれこれ違うんじゃないかなと思い出して、結果9イニング完全にノーヒットノーランで終わったんですよ。この時にうちのチームやばいってことで初めて気づくんですよ。俺の問題じゃないんですよ、うちのチームが去年から結構人が抜けてるんですよ。で芸人リーグから人が抜けるっていうのは2通りあります。1個はそうですね、一昨年から去年にかけての U 字工事とか、先一昨年から一昨年にかけてのサンドウィッチマンみたいな抜け方、これは大変めでたい抜け方です。まあ、うちのチームに皆さんあんまりご存じない名前で田代32っていうのがいるんですけども、これは芸人リーグの鉄人衣笠って言われてまして、まず休むことがないんです。で本来だったら殿堂入りしたりとか表彰される立場じゃないですか。で1試合も休まないんです。1試合も休まずに全試合出てくるわけですから。ただまあみんながふと考えるのは、最近U字工事来ないよねっていう、それに控え田代32さんは1試合も欠かさないよねっていう言葉の奥に流れる
その裏に流れる俺たちプロ野球選手ではないっていうその感じでも、まあ全試合出てるっていうことはずっとこう芸人ではいるわけだし、それとまあ売れてないにしても仲間とはうまくいってるわけだし、まあまあよしとすると、でこう出なくなっちゃう、やめちゃうっていう選手の中に、まあ、廃業っていうね。でこの廃業も難しい。今思ったのは鉄人田代32に対して、まあ、その売れちゃう廃業組、売れちゃうその何、売れちゃうその引退組、不出場組はまあそれは格段に幸せだわな。でも廃業組が鉄人に比べて不幸かってと、そんなこともねえなって急に思ったのは、マッドドックスの関口君、マッドドックスの関口君は左ピッチャーなんですよ。左ピッチャーなんで割と貴重なんですよ。でうちのチームのまあ準エースぐらい、エースがいない日は投げるし、エースが調子悪い時は投げるし、あと割と学生時代から外野をずっとやってるんで、外野フライに対する感がすごく、外野守備がめちゃくちゃいいっていうことで割と大事な選手なんですけど、あの関口君が引退しまして、で理由は子供ができたと、ね、そろそろ祭りも終わりなんじゃねえかと思ってっていうね、あのね、ジャイアンツは永久に不滅ですって言ってくれれば残ったジャイアンツのメンバー頑張りますよ。よし、ミスターがいなくなってもジャイアンツは不滅なんだから俺たち頑張ろうと思うじゃないですか。でもね、お笑いをやめるにあたって祭りももう終わりかと思ってって言われちゃうと他のメンバーがざわざわしちゃうじゃん。他のメンバーはもうとっくに祭り終わってんのに認めねえやつらだから、町内会が全部提灯かたしてんの、いやあるしここにって言って自分の股間に提灯を1個だけぶら下げて、祭りまだ祭りだしみたいな、そういう感じですよね。なんでしょうね、そういうざわつきを残してまず関口君が辞めたんですよ。でそれからあと、元サードメンの元サードメンので現何だか分かんないっていう元サードメンの高橋君っていうのは、まあ、ちょっと早めにこの番組では触れましたけども、お笑いを廃業しまして、これで知り合いの紹介してくれた企業に勤める。彼は運動神経がすごく良かったんで、草野球もレベルが高くなってくる、普通ほら草野球ってライトが結構下手くそな人が守るイメージですけど、草野球もレベル高くなってくるとライトに肩のいいやつがいないとライト線に行った打球を三塁まで行かれないっていう、こう鉄砲肩がいてくれないときついわけで、もう高橋君が僕らのチームにとってすごく重要な一人だったんですけど、やっぱ30超えるでしょ、30超えて芸人としてなかなか芽が出ないじゃないですかね。そこにたまたまですよ、知り合いが今人が足りないから来てくれって言われたら、来てくれって言われてるんですけどどうしましょうって言われたら、こっちは止める勇気ないよね、この不協感ですよ、ね、超好景気の日本でも微妙なのに、この不協感にたまたまその今仕事があるっていうことを蹴ってまでお笑い続けなさいって言えるほどのこうなんて言うんだろう、素質みたいなものがあればもう売れてる年だから分からん、止められないでしょ。でその止められないまま高橋君に関してちょっと後日談があるんですけど、でもう一人、チームの2冠王で、打点と、打率のリーグの2位っていうで、守備の要ショートストップ強肩の元七色で元手がタナーズの、もう両方わかんないってすごいよね、もうすごいよね、あのメキシカンリーグを渡り歩いて日本みたいな、そういうやつが、これどれぐらいの実力のリーグから来てるのこれね、こいつみたいなね、ケッペルってね、ケッペルってみたいな、そういう、あと中日の二軍の練習生のヘススって映画でも聞いたことない名前だけど、どういう経歴なのみたいな、この元七色で元ザ・テガタナーズで元ケッペルの、ケッペルは違います、ケッペルは違います、ケッペルは多分日ハムのピッチャーなんで、
元七色で元ザ・テガタナーズの斉藤が、これはね、皆さんね、最初に注意書き言ったから安心できるかもしれませんけど、これ俺知らなくていいんだよね、伊集院さんなんか胸張って言ってるけど知らなくていいんだよねみたいな、ザ・ドリフターズぐらいのトーンで言ってるけどザ・テガタナーズは知らなくていいんだよね、まあ知らなくていいんですけど、そのブッチャーさん率いる芸人リーグのメンバーは、あの斉藤が、テガタナーズっていうのは俺ら同業者も知らなかったけど、あの斉藤がって今言ってる、あのショートストップの、あの伊集院さんのチームの、あいついなくなんの、すっごい、え、マジでみたいな、なんかその中日から福留抜けた感じの、そういう感じの斉藤が、これが今微妙な状態で、練習があるからって電話をしたら、実はと、実はのこのトーンで大体この年になると察せるんですけど、実はお前芸人辞めたの、いや芸人は辞めてないんです、芸人は辞めてないんですけれども、ザ・テガタナーズを解散してからいわゆるお笑いの仕事を今一切やってない、いやネタ作ったりすれば、いやネタもあのなんか全然思い浮かばないで作ってないんです、あそうで、野球が、野球の日なんですけど、今自分がずっとお世話になっているアルバイト先の人が、あの人手がすごい足りないっていうんで、事務所の電話番の仕事を、いただいて、その電話番を、1週間毎日やってるんで、野球はちょっと行けないんです。まあこの不況だからね、そういう仕事あるだけいいからね。あ、それと今度俺がMX テレビでちょっと新番組を始めるときに、無名な芸人が、結構一生懸命頑張るみたいな企画があるんだけど、それに斉藤君真面目だから、真面目ならば頑張れるような仕事なんで推薦しようと思ってるんだけど、あ、それ平日ですか、それ平日も頑張ってもらうことになるけども、それ電話番の方が入ってるんで、あれ、お笑いやめた、お笑いはやめてないです、お笑いはやめてないんですけど、優先順位的には電話番からの、俺の言ってる仕事テレビだよ、でも電話番がそれはどうなのって今状況に、今ザ・テガタナーズのその斉藤君、広島ファンの方なんて分かっていただけると思うんですよね、ルイスいねえと思ったら大竹が開幕間に合わねえってどうすればいいのうちみたいな、今そういう状況なんですけど、吉報が一つですね、吉報が一つ、サード面の高橋くんが入った途端に入った会社が傾いてるっていうのが今すごい吉報なんですまあ高橋くんがお笑いに戻ってくるかどうかは知りませんけれども、今それだけが今俺の俺週刊ベースボールの中ではね、吉報として届いてるのはもうそれだけなんですよね。それ以外今何にもない状態で、だってね、僕がだよ、僕が9イニングスノーヒットノーランできるようなチームじゃ、まあ逆に言うと僕三振取れないので、守備はうち悪くないんですよ。その守ってるのも、そのバッティングが終われば自分とか守りになるわけですから、守りは硬いんですけど、まあ打つ人が誰もいないんですよね。あ、もう一個バッドニュースが、田代32君が今年もやる気満々です。今年もすっごいやる気満々で、田代32君はもともと野球すごい上手だったんですけど、なんでしょうね、もともとうまかった分衰えがひどくて、最初はもうどの草野球チームからも貸してくれって言われるような人で、また肩がいいキャッチャーだったんですけど、肩やっちゃってサードになったんだけど、サードから一塁が届かなくなっちゃったんで、今二塁にセカンドなんですね。でセカンドゴロ取って一塁投げるときに、はぁーって言わないと届かないね、はぁーっていう言わないと届かないっていう状況が去年の開幕で、今年はナックルボールみたいな送球が一塁に投げられるようになってきたんで、一回りしてピッチャーになる、チンコのついたナックル姫として、田代さんにもしかしたらナックルボーラーだってピッチャーになる可能性はあるんですけど、そのヨレヨレの田代くんが今年もね、そのバイトのシフトを工夫してまで、すごいよ本当に、牛乳配達のバイトなんだけど、早い試合、朝8時とかの試合だから、牛乳をその配達したままの足で試合に来るわけ
で、あいつなんか知んないけど、メグミルクのゲンチャリで来るわけ。ね。で、その、球場のそばの駐輪場に、駐輪場って、今のゲンチャリの駐輪場だから、普通のゲンチャリは横にこうロックできる。ゲンチャリ止めていいちゃんと場所でお金を払うとこだから、ちゃんと並べて止める分にはいいんだけど、あの、メグミルクのボックスって想定外の大きさじゃん。あの、後ろの法定ギリギリの大きさになってるから、あいつが1台止まると両サイドにゲンチャリが止まれないっていうんで、非常に迷惑な感じなんだけど、今年もね、あの、メグミルクのね、バイクに乗ってね、田代32が来るわけですよ。なんか野球上手いやつ芸人になってくんねえかな。元ヤクルトの副島芸人になってくんねえかな。